こんにちは。鉄道大好きアナウンサーの小林恵香です。10月14日は鉄道の日。今回は東急田園都市線を長年支えてきたこちら8500系をご紹介しています。前編では外装を中心にご紹介をさせていただきました。後半はいよいよ車両の内部に潜入していきたいと思います。それでは行ってきます。私たちの生活に欠かせない鉄道。通勤通学はもちろん、観光でも私たちを目的の地へ運んでくれます。今回は鉄道の日を記念して8500系車両をクローズアップ。鉄道観光駅長や駅のアナウンスも担当する私小林恵香が車両のスペシャリストにインタビューをしながらじっくり皆様にご紹介します。こんにちは。こんにちは。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。ここからは内装のスペシャリスト中島さんにご紹介いただきたいと思います。中島さん、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。いよいよ車両の内部に潜入できるということで、はい、ワクワクしております。はい。はい。では早速ご案内いただいてよろしいでしょうか。はい。じゃあこちらへどうぞ。はい。足元気をつけてください。はい。おお。わあ、来ました。こちらが客車ですね。はい。はい。もうやっぱり8号といえばこの赤いロングシートが私は大好きです。あ、そうですか。はい。こちら8500系はですね、私が入社して約1年後、1997年頃から室内更新工事というのが始まりました。工事の内容といたしましては、当時ですね、製造から約20年間経過したこの8500を、リニューアルしようと、そういった工事になっております。主な内容がですね、こういった古くなった内装板や、車内の設備品の一部追加、また、内装板の裏に隠れております電線ですね、車体配線を、古くなった劣化した電線の張り替えですね。はい。あと先ほど見ていただいた屋根上の塗装も再塗装も行っております。なるほど、そうやっていろいろとリニューアルをして、はい、20年くらい経つとこの電車客車っていうのはどれくらい劣化していくんですか？そうですね、電車はやはり、金属ですので、意外と水腐食に弱いんですね。で特に下の方の、内装板も腐りやすくなってまして、そちらの方をきれいに新しくさせていただいてきました。お客様の目に触れるところはもちろんですけど、そうじゃない部分がいろいろ大変ですもんね。そうですね。はい。その張り替えと同時に、やっぱり20年間経過してますんで、その間車両の技術も、上がってますので、いろんな座席もそうですけども、こちらの座席も本来、新車当時は、こっちの柱まであったんですね。そうなんですか？このロングシートはもともと8人掛けだったんです。でその室内更新工事に合わせまして、7人掛けに短縮した座席に交換してます。ああ、そうなんですか。それはなぜですか？やはり小林さんもご経験あるかもしれませんけれども、お客様乗車された時にここに立ちたがるんですね。そうですね。ちょっとね、やっぱり端のところにね。そうですね。なので少し縮めることによって、お客様が立てるスペースを確保するために。なるほど。はい。考えられてるけど、確かにそこ立ちたくなるし、私もたまに立ってます。そうですよね。はい。そういう風な工夫がされるんですね。はい。その他にもこういった握り棒ですね。こういったものを追加したりですとかね。そっか、もともとこれなかったんでしたっけ？そうですね。新車の時はありませんでした。こちらは弊社の方で社員の技術教育、研修のために使用している車両ですので、内装板を外した状態で中の骨組みが見えるようになります。本当だ。こんな風になってるんですか？はい。ちょっと一個一個見たいな。上の方はこれまずどんな感じになってるんですか？これは車速灯といってランプですね。車両が異常があった時に光るためのランプです。はい。通常でしたら、点検蓋と言われるああいった小蓋がついてまして、あれを開けて、中側から、切れてしまった電球の交換とかができるようになっております。
ほう。はい。それから。そうですね。こういったところに、車体の配線が、端から端まで伸びてまして、そうですね。閉じ目機や、蛍光灯、クーラーといったそういった電線が入っております。電線もやはり何十年経つとやっぱり劣化してきますので、こちらの方も引き換え工事もうちの方でやっております。見ていただけると分かる通り、電車っていうのは、こういった小さなビスをたくさん使ってます。はい。私たち内装で一番求められる技術というのが、この穴を開けるときにドリルで穴を開けるんですね。その穴の開ける時のその正確さが一番求められます。はい。必ずこういったビスは全部、図面で指定されてまして、その寸法通りに穴を開けられなかったら、内装としては、作業者としては失格になってしまいますので。なんか思わずちょっ下に開けちゃったとか、そんなことは許されません。許されませんよね。だって車両に穴開けちゃうことになっちゃいますよね。そうですね。内装板の上とかでもこのまま開けた時に、もしその穴を開けるのを間違えてしまった場合は、もうその内装板全部交換になってしまいます。なるほど。じゃあ本当に慎重に慎重を重ねた内装の工事っていうことになりますよね。はい。でこちらが、お客様が乗降される、ドアです。出入り口のドアですね。はい。で、この8500系はですね、このドアのこの戸車ですね。戸車が、この上レールと私たち呼んでるんですけども、このレールの上をこう走ることによってドアが開閉する。そういった構造になってまして、それは車両によって違うんですか？違います。ただ東急電鉄の車両はほぼこの形を採用してます。はい。鉄道会社さんによっては下にこのドアエンジンと言われるこの開閉するためのこの装置がこの座席の下に入っているタイプもあります。装置はみんな上にあります。じゃあこれがプシューって言ってよくプシューって言って開くじゃないですか。はい。それがここがこの装置。そうです。はい。ちょっと開けてみましょうか。開くんですか今これ。ぜひお願いします。はい。もうこの、ね、何十年ももう製造から経っている電車ですけども、この8500系で採用しているこの戸車の材質は金属ではなくてプラスチックとゴムの中間ぐらいの素材を使っているんですね。これ触ってもいい？大丈夫です。汚れちゃいますけど。はい。本当だ。でも多分爪を立てると傷がついちゃうんですね。傷はつけませんが、でもちょっとそうですね。確かにちょっと柔らかそうなんですよね。この8500系のような年代の車両というのは、戸車が金属製の車両が結構多かったんですね。はい。で、金属製ですと、このレールも金属なので、このドアが開くときにゴロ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 ってすごいガーって言いますか、すごい音が出るんですけども、この、素材を使っているので、8500は当時からでもドアの開閉音が静かということで。そういうところで違いが出てくるんですね。そうですね。なるほど。じゃあもうその当時にしては本当最先端の車両だったっていうことですよね。そうですね。はい。ただし素材が金属に比べて当然柔らかいですので、こちらを見てもいただけると分かりますけども、こういろんなところを、穴を開けたり、あと骨を足したり切ったり改装工事を行いますので、そういった金属片や切り子、鉄粉などが非常に刺さりやすいんですね。で一度傷がつけてしまったら、もうこれ交換になってしまいますので、作業をした時には戸車とこの上レールの清掃を徹底的にやってから動かすっていうのがとても大変な作業でした。でも大事な部分で、そうですね。そうやってこう快適さを守っていたっていうことですよね。
続いてご紹介いただくのは電気工事の現場で活躍されている金子さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。金子さんはこちらの東急テクノシステム入られてどれぐらいですか？私は昨年度入社をしました。じゃあ今1年ちょっと。そうですね、2年目になりますね。2年目ですよね。いかがですか？現場は。そうですね、楽しいですけど、まだやったことない作業ばっかりなので、少し大変な部分もありますけど、勉強しながら頑張っています。はい。電気工事の現場っていうとどういったことを担当されるんですか？普段はその電装作業といって装置や機器の配線だったり血栓を行っています。じゃあ結構神経使って大変な部分でもありますよね。そうですね、車両には何千本もの電線が通っていて、1本でもつなぎ間違えることができないので、集中して緊張感を持って作業に取り組んでいます。そうですね。では実際に金子さんがいつも、作業されている電気工事の現場ご案内いただいてもいいですか？はい、はい、お願いします。ではこちらの運転台に。運転台の中なんですね。運転台の中に入ってきました。私としてはまずここ気になっちゃうんですけど、運転台ではなく金子さん今こっちに向かってますね。そうですね、こちらの背面ですね。よいしょすいません、こちらの背面にたくさん家とかにもあるブレーカーが並んでいるのがわかると思うんですけど、本当だ。この中に一つ一つ電線がつなげられていて、これをつなぎ間違えたりしてしまうと車両が走行している間に燃えてしまったりするので、そこら辺にも気をつけて作業をしています。ちょっと今覗いているだけでもものすごい数の電線がありますよね。そうですね。これ間違えないようにするって大変。そうですね、かなりいろいろなこの線板とかも違っていて、色がほとんど黒で一色しかないので、たまに青も今あるんですけど、このマークを間違えてしまうとすぐに分からなくなってしまうので、線ごとにマークがあったりとかして見分けてるんですか？そうですね、線ごとに何番っていう100番とか 100E とか番号が振り分けられていて、それによって行き先が違っているので、つなぎ間違えられないですね。すごいですね。細かく神経使ってやってらっしゃるんですね。これ結構入り口今狭いですけど、どんな風に普段作業されるときはこう手を入れて？そうですね、普段作業をするときは、椅子だったりこの扉は取り外した状態で作業をするので、この状態よりかは作業はしやすいんですけれども、手が入りづらいところもあるので、そういう時は、自分で工夫しながら頑張ってという部分もありますね。こういった車両の整備の現場で女性っていうのは、珍しいのかなというふうに思うんですが、金子さんご自身は昔から例えば電車が好きだったとかそういうことはあったんですか？電車が好きなわけではないんですけど、自分が大学で観光について習っていて、その観光の交通の足となるこの鉄道のインフラの方で少し働けたらなと思ってこちらに入りました。すごい、それで電気工事されてるんですか？そうですね、やるなら現場で働きたいなと思って自分で志望してなんとか配属されましたね。すごいですね。いや、ありがとうございます。だってそういった方の作業が実を結んでやっぱり皆さんのね楽しい、通勤とか旅行につながるわけですもんね。いやちょっとなんか感動しました。ありがとうございます。ぜひこれからも頑張ってください。ありがとうございます。ありがとうございます。続いてご紹介いただくのは車両の設計のプロフェッショナル戸口さんです。こんにちは、戸口です。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。戸口さん、ではどちらをご紹介いただけますか？今回は車掌台背面の ATC の木箱の中を紹介します。はい、お願いします。はい、こちらの中には ATC 装置が入っております。今この大きさですけども、8500系ができた当初はもっと大きな装置でした。この装置は、時代が経つにつれて小さくなりまして、今この大きさですけども、になった時に
車掌台背面に窓ができるようになりました。これが ATC の装置ですよね。はい。ATC ってどんなところで使われるんでしたっけ？ATC は自動制御、速度制御装置、オートマティックトレインコントロールの略で ATC なんですけども、一定の速度を電車が超えてしまった時に、速度を抑えてスピードを落とすような、制御をする機械です。保安装置の一つです。8500系ができた当時はなんかすごくまだ先進的だったって聞きました。はい。それがこうやって小型化されてこちらに今設置されているということなんですね。では続きまして、車掌台の中を開けたいと思います。またこれはこの中には、運転台のパソコンから、指令を受けた、電気信号がこのリレー群を通って制御装置床下のところに行くんですけども、そういった、静電気と言われるリレーが入っているところになります。すごいですね。これもめちゃくちゃ細かいですけど、なんか線もたくさんあるし、パッと見ではもう全くどこにどう効いているのかわからないですが、こういった複雑な、回路の中で働く機器の集まりになっています。じゃあここから車内にこう送電されていくっていう、床の下の機械の方に送電されていきます。他に車内で気になるところありますか？ここ気になってたんですよね。いつも絶対開くじゃないこれ、構造的にはきっと、どうなってるんだろうなって思ってました。では開けてみましょう。いいんですか？いいんですか？ではちょっと離れて。田口さん、これここってあれ、さっき前編で見せていただいた下の部分の、これ何の部分です？これはですね、ちょうどこの下に台車がありまして、モーターがここにあります。ここがモーターか。これが？この丸くなっているところがモーターです。また外から見るのと違いますね。上からこう見るのと。モーターは、電気を供給するのに、ここの箱の中で、車体側の電線とつながっている、ここはつなぎ箱と言われているところです。ここをじゃあ開けて作業されるときはどんな作業をするんですか？台車をですね、車体と切り離すときに、このままでは切り離せないので、ここでこのつなぎ箱から電線を、離して、で分離した上で車体と台車を切り離します。そういった作業をするための場所です。じゃあ車両が走行中はここにいると、この近辺にいると結構こう電車を感じられる場所？そうですね。モーターの音は、まさにこの辺に立っていると、よくわかる。そうですね。もうね、8号はね、モーターの音がすごいから、もうここの辺にいたいです。次8号に乗れた時は。ぜひ。ね。いやー、すごいいいところ見せてもらっちゃった。これは貴重ですね。いやー、すごいな。もう車両のことなら何でも知ってる馬場さんに最後は教えていただきたいと思います。よろしくお願いします。ちょっともうね、この運転席やっぱりもう憧れのところなんですよ。私もいつもここにかぶりついてこう運転手のね、運転手さんの姿を見てた、今も見てます。なのでちょっとこのね、目の前にこう、しかも8号のこれ、すごいですね。なんか年季を感じますね。そうですね。ねえ、これちょっと触りたいしたいな。じゃあ今日は特別に本当ですか？やっていただきましょう。やった、嬉しいです。ではちょっと小林失礼して座りたいと思います。
運転席に座っちゃいました。結構どうですか、座り心地は。座り心地良いです。もう出発進行って気分ですね。ですね。気分はもう盛り上がってまいりましたが、どうしたらいいんですか、これ。はい、じゃあ、ちょっと動かしてみましょうか。はい。走ることはできませんので、そこだけはご了承いただきたいと思います。そうですね。はい。ではまずですね、今もう前に走る形に逆転ハンドルが位置ができてますので、じゃあまずハンドルを握ってください。はい。両手でしっかり握って、そのカチャッっていうレバーを離してしまうと非常ブレーキがかかりますので、それは絶対に離さないで、右左どっちかで必ず握っていてください。わかりました。今カチャッと握りました。そうです。はい。今はまだブレーキがかかった状態です。じゃあこれから一応走るという形を取りますので、まずハンドルを手前に引いてください。いきますね。はい。プシュって言った。気分がいいでしょ。はい、気分がいい。これどこまで？ここまで。もう一つですね。はい、もう一個。はい、そこまでです。で、今ブレーキが完全に緩んだ状態ですね。こちらのメモリを見ていただくと、ブレーキの圧力が全部下がっているという状況になります。そうですね。じゃあ今度は走る気分でいきましょうか。走ります。はい、じゃあこのハンドルを一気に手前まで引いてみましょう。はい。なんかモーターの音がしてますね。そうですね。さっきご覧になった制御機が今回転している状態なんですね。で、これで本当に線路にある状態で架線についていれば電車が走っていると。これで今走ってる。私運転している気分。そうですね。はい、気分がね。気分が。はい。ちょっとイメージしてください。頭の中のシミュレーションで。で、一定の速度になりましたという気分で、じゃあ一回ニュートラルのところまで戻しましょう。手は離さないでください。はい、そこまでです。ここまで。はい。で、また制御機が回転しますね。はい。で、次にじゃあブレーキをかけていきましょう。その時にメーターを見ていただくと、ブレーキのその段数に合わせて変わっていきますので、今1になりました。そうですね。圧力計も上がっていますね。これ今駅に入線してる感じですか？そういう感じですね。だんだん列車が停車しますよ。はい。強めにここまで。で、最後気分はちょっと緩めましょうか。そうするとゆっくりね。これ。はい、ちょっと手前に引いてください。本当だ。もう一段ぐらい引きましょう。こんな感じで止まるときにこういう音がするでしょ。します。そういうことなんですね。あんまり強めにブレーキかけちゃうと、お客さんにすごく衝動がかかってしまうので、少し緩めに運転手さんは操作すると。これが安全のための。はい、そうですね。で、最後はじゃあ非常ブレーキに入れていきましょう。ガッと奥まで。ガッと。はい。入りました。はい。で、これで今音がしましたね。で、非常ブレーキが作動したということで、ブレーキの指示系も一番強いところまで今行ってますよね。すごい。これでも運転した気分にはなるでしょ。かなりなりました。しかもこのワンハンドルのマスコンってかなりね、レアっていうか今ね、すごく8500系のいいな。ちょっとね、昔のタイプなので、操作性もちょっと若干固めかなっていうところもあるんですけど、そこはまたね、いいっていう方もいらっしゃいますよね。これはもうこの映像は私の中で永久保存版です。ありがとうございました。続いてこちらは車掌さんのいる位置ですよね。そうですね。こちらが車掌スイッチと言いまして、車掌さんが扱うドアを開閉するためのスイッチですね。こちらのドアスイッチはですね、開けるときは下の赤い部分を握っていただいて、半時計回りにひねって上げると、上に持ち上げると、そうすると開きます。で、閉めるときは上の黒いボタン、これはただ押し込むだけですね。ちょっと一回やってみましょう。そちらでドアが開閉しますのでね、ご注意ください。じゃあ行きます。開けます。開いた。すごい。じゃあ次閉めます。閉まりました。はい。じゃあこれをちょっと完全にこうやって手動で。そうですね。やってるんですね。で、今こちらの車両については2両しかないので、片側のドアは合計でも8扉しかないんですけど、これがだから10両編成とかになると相当な数があるということですね。それが一斉に動くってことですもんね。で、しかもお客さんがね駆け込んできたりするっていうことで、車掌さんはだいぶご苦労されてると思います。じゃあちょっとご体験ください。わかりました。ではまず開けてみましょうか。赤い右手でそうですね。レバーを半時計回りにひねって上げると。そうです。開けました。開いたー。すごい。そうでしょ。いいでしょこれ。なかなかね。楽しい。そう、ちょうどこちらがですね、ちょっと外の方を見ていただくと、
赤いランプがついてますよね。ついてますね。ドアが開いたからあそこに赤いランプがつくと。ドアが開いたら自動的にランプもつく。あれがだから開いてるよっていう印になりますので、じゃあ今度ちょっと閉めていただきましょうか。ここからこうやって見てね、お客様のことをこうやって見て、こうまさに車掌な気分ですね。じゃあちょっと閉めてみましょうか。はい。上から押し込むだけです。上から、はい。では、ドア閉まります。でこんな感じでちょっとご覧ください。赤いランプが消えました、本当だ、消えました。これで実際に、列車が出発すると。そういうことですね。で、まあ東急の場合だと、ここで出発の合図としてボタンを押します。運転手さんに向かって出発していいよ、ちょっと押してみてください。これで閉まりましたの合図で、これでガシャンと。運転手さんは出発進行。出発進行。こっちです。そういうことですね。すごい一連の流れをやらせていただきました。馬場さん、今ドアの開閉もやりました。もうあと一車掌さん気分を味わうために私はここに発見してしまいました。見つけてしまいましたね。これ車掌さんマイクですね。そうです。はい。これはここを押して、離していただければ、車内のスピーカーで声が流れると。ちょっとやってみたいでしょ。してみていいですか。どうぞやってください。はい。ではちょっと。皆様、本日は東急8500系にご乗車いただきまして誠にありがとうございます。この列車は急行中央林間行きです。みたいな。素晴らしい。素晴らしいです。いや、嬉しい。自分の声が車内に流れるって嬉しいですね。ありがとうございます。今日はもう本当に運転手さん気分も車掌さん気分も味わえて最高でした。馬場さん、ありがとうございました。ありがとうございました。楽しんでいただけて何よりです。楽しかったです。ありがとうございます。今回は8500系の車内いろんなところ探検しちゃいました。このね、やっぱり赤のロングシート座り心地いいですね。それから床下も見せてもらっちゃいましたし、最後はね、運転席で運転手体験、そして車掌体験までさせていただきました。普段目にすることがない車両のいろいろな部分をご紹介いただいて、あ、本当に電車ってこんな風にできているんだっていうのがすごく分かりました。その整備をしてくれる方のお気持ちもすごく伝わってきましたし、本当にいい体験ができました。8500系素晴らしい車両ですね。ありがとう8号ということで、これからも皆さん8500系愛し続けてくださいね。ご覧いただいてありがとうございました。